シャルトリューは、フランスをその原産地とする猫の一品種、ロシアンブルー及びコラットと並びブルー、銀灰色のゴース産化と称される。シャルルド・ゴールやコレットの調和を受けた猫でもあり、微笑み猫という衣装に加えて、フランスの宝、生きた、フランスの記念碑などの代名詞がある。その起源については、様々な言い伝えが残されてはいるものの、つまびらかにはなっていない。 シャルトリュー派の修道士が北アフリカから船で連れ帰ってきた猫の子孫であるとする説からシリア出身の猫の子孫であるとする説十字軍の時代に欧州に持ち込まれた猫の子孫であるとする報告までがありその名の由来についてはフランスのカルトジオ修道士が生み出したシャルトリューズという名乗りキュールにあるとする説や18世紀前半の スペインの羊毛の名にあるとする説が提唱されている。いずれにしても、フランスの地では古くから知られていたようで、16世紀から1558年に記されたある文献のうちに、その祖先と考えられる灰色の紐に、同色の目を持つ猫の描写を見ることができる。18世紀には、博物学者のビューホンから、フェリスカートスコエルレウスという名を与えられた。これは、ラテン語で、 鋭い声を持ってなく青青色の猫を意味した。近代に入ると二度の世界大戦を通して、他のスータの猫種と同様に種の存続の危機にさらされることとなった。第一次世界大戦の収束とともに、フランス国内のブリーダーらによる保存の取り組みが始動。第二次世界大戦の折には、絶滅寸前という状況にまで陥るも、 生き残りの個体を石思交配させることによって品種の再確率が測られた。この石思交配の相手となったのは銀海網のペルシャとブリティッシュブルーであった。1970年代になると北米の地への持ち込みが実現。この時期の地元、フランスでは本来のシャルトリューに加えてブリティッシュブルーまでもがシャルトリューと呼ばれていたものの、やがては別物として完全に分離されるようになった。 佇む、オスのシャルトリ人為発生種に類される、単毛種にて、毛色は、ブルー、銀灰色、羊毛のように密生したその紐は水をよく引く。その密生具合については、ノルウェージャンフォレストや、サイベリアンフォレストのそれとの類似が見出されもする。美観のみならず防水性という実用性をも備えた、この紐は、多くに高価な値段で売買された時期があり、その結果として、 この品種に絶滅の危機を将来することにもなった。この存続の危機を救ったのは、ドゲルブールという名の猫牧場を起こした上でこの品種の繁殖を行ったブルターニュのベルシマに住んでいた、ルジェという名の姉妹であった。その短めの足は重量のある胴体を支えるための屈強な骨格を備えている。屈強な骨格に広い肩幅と厚い胸板、短めの足。 大きな頭を支えるための短く苦境で安定感のある首、大きく見開いた丸い目を持ち、その色は黄色から同色、重量感のある胴体にほっそりとした獅子という、その外観はジャガイモに爪楊枝が刺さったようなとの形容を受ける。あるいはマッチ棒を刺したジャガイモとの形容もある。オスの個体はメスの個体を大きさでかなり上回り、成熟の速度で下回る。 完全な成熟までに要する時はおおよそ2年、成長とともに、目の色がその輝きを増してゆく、なだらかな曲線を描いた額を備える丸みを帯びた、頭部と狭まった花面という特徴群の複合から、生まれる、微笑みの表情が名高い、微笑み猫という代名詞のゆえんである、厳しい環境に適応してきた強い忍耐力を持ち、懐が深く穏やか、ありがとうございます。